2016スーパーフォーミュラ第3戦予選です。それでは Q1 がスタートしていきます。バンドーンが更新ですか。これ1分43秒847。雨の中の走りがうまいですね。非常にスムーズですよね。一方心配なのはこの中島和樹選手、まだカットラインクリアできてないですからね。現時点でまずはここのタイム見ていきましょうか。現在のタイムは1分46秒066ですが、上がりましたね。1分45秒449。そしてこちらは中島大輔選手です。現在15番手。さあお兄さんを蹴落とすことができるのか。来ましたね、9番手タイム。これで逆にお兄さんの和樹選手がノックアウトゾーンに舞い戻るという形になりました。ここで落ちると厳しいですね。さあ中島和樹 Q2 に残ることができるのか。1分45秒134は13番手。 Q1 で脱落となるのは15位中山雄一、16位ウィリアム・ブラ、17位伊沢拓也、18位野尻智樹、19位小暮隆ということになりました。石浦の次のラップも注目ですね。ここまではセクター1、2、先ほどのタイムを上回っています。カナンバー1番が天国のストレートを今駆け抜けていきます。残り1分40秒で石浦トップ、1分42秒833です。さあノックアウトゾーンにはトムスの2台が入っていますね。そしてロシター、カーディキアン、荷本、山本というメンバーの出場でした。ロッテラー選手今オリビエラ選手に引っかかってアタックやめましたね。こうなると今13番手。これはタイムを更新することができない。できないですね。ここで今チェッカーフラッグ、ロッテラーそれでも6番手上がって今ノックアウトゾーンから脱出。バゲットが6番手、ロッテラーと入れ替わります。そして中島和樹セクター1全体ベスト、セクター2自己ベスト、そして4番手タイム来た。カウイ選手がこれでカットされましたね。そして山本も14番手。いや9番手ノックアウトという形になりました。小林カムイ、10番手が塚越光大、11番手ジェームズロシター、12番手ナラインカッキアン、13番手国本雄二、そして14番手ポイントリーダーの山本直樹、まさかの Q2 最下位と。石浦が果たして中島和樹をまた上回って1分41秒539コンパ6上回ってきました。コンパ06上回ってきました。そしてロッテラー、その前に中島大輔が1分41秒289でトップタイム。そして万能はどうか。まもなくコントロールラインを通過して3番手1分41秒595。まだトップに上がれません。オリベイラが41秒451。誰がトップになるかわからないですね。これすごい戦いだ。バゲットが7番手、関口41秒377、2番手。そしてさあどうだ、中島大輔、その前ロッテラーが1分41秒268トップタイム。うわー、ロッテラーがトップ、バンドー40秒778トップ、オリベイラは届かず41秒1322番手。続いてバゲットが3番手、関口は4番手届かず、そして中島和樹はどうだ、うわ5番手タイムは41秒240。すごいことになりました。すごい、1人だけ40秒台ですね。さあただまだ石浦がもうワンラップやっていますよ。ベストベストできてますね。ポールポジションとなるのか、それともバンドーンに明け渡すのか。最終コーナー立ち上がってホームストレート41秒05、俺は2番手、バンドーンがなんとポールポジション。いや、末恐ろしいドライバーがこのスーパーフォーミュラにやってきました。ストフェル・バンドーンがなんと初のポールポジションを獲得。チャンピオン石浦が2番手、オリベイラが3位に来ました。そしてバゲットが4番手、関口5位、中島和樹は Q1 の瞬間から一気に上がって6位、ロッテラーチームメイトが7位、田島大輔が8位、小林カムイが9位、塚越が10位、11位以下はロシターが11位につけています。カーティアン12位、国本13位、山本直樹、中山雄一15番手、ブラー16位、17位が伊沢、18位野尻、19位小暮ということになりました。